あ、ダニとうどん粉だでね。うん。これ、いちごや、一個食ってみようって言ってん。まあ、プロがどうやって作ったんだよ。いいかね、1000平米いったんですね。よ、今、40トン取るんですよ。大型自動車、4杯ですよ。いったの。ほいで1000万上がるんですよ。ほいで、キュウリも長くてもいいか、短くてもいいか。1本が25センチって、ピシャッとできちゃう。シナ人のプロがとうがね、今度明日、明後日です、9日の日にね、ここへ9時半に農協の2階でやるのね。今シナ人って言って、昔はバカにしとるけど、今すごい伸びてきてる。で、日本は世界一給料が高い。まだ中国は大体1ヶ月の給料は大学卒で大体が4、5万だね。